どうしてそうなのかっていうのを分からせてくれるっていうか、その場の対象じゃなくて、どんな感情も否定しないで聞いてくれるので、安心して喋れる。ではよろしくお願いします。お願いします。まず何されてる方ですか？主婦です。主婦ですね。お子さんもいて。はい、子供が3人いて、中3と中1と小5の母です。なおちゃんの個人セッション受ける前はどんなことを課題であったんですか？下の2人が学校に馴染めない、行っていない期間が長くて、お家で関わっているんですけれど、その日その日の気持ちに振り回されてしまうというか、これでいいのかなっていう日々があって、モヤモヤしている日々を抜け出したいなと思って、個人セッションを希望しました。スタート、もやもやでしたもんね。長年のもやもやが苦しくてってね。個人セッション受け始めて何回か重ねているわけですが、お子さんの関係みたいなところでどんな変化がありましたか？自分の悩んでることとか、モヤモヤしていることを眺められるようになって、どんな気持ちも大丈夫だよっていうふうに、なおちゃんがその都度言ってくれるので、自分でもそういう声がかけられるようになって、自分のことがいい悪いじゃなく認められるようになって、本音を言えないタイプだったんですけれど、人に伝えるっていうことができるようになりつつあります。おお、これ大きな変化ですよね。ご自身が変わったら、お子さんもね、だんだんといい関係が築けるように変わってきたなぁなんて私見てて感じるんですけど。子供の問題と自分の問題がごっちゃごちゃになっちゃって、余計なことを言ってしまったりとか、そういう自分にダメ出しをして毎日落ち込んだり、子供の反応を見ては気分が上がったり下がったりっていうのがあるんですけあれりましたど、よね。自分が大丈夫だなって思ったら子供も大丈夫だなっていうふうに変わってきたような感じです。不思議ですよね。自分が大丈夫ってなったら子供も大丈夫な状態に変わってきたってね。ご自身お母さんとの関係もね。なんでその話になったのかわかんないんですけれど、母のことで長年消化しきれない気持ちがあって、母との関係にずっと悩んでたんですけれど、それは子供とは別のものだと思って、この話をしたら、母の話ばっかりになっちゃった回があって、母への気持ちを深く見つめていくことで、その時から母との関係に変化があって、今まで関わるたびに嫌な気持ちになっていたんですけれど、それが、なおちゃんのセッションをきっかけにして、自分の気持ちも OK だし、そういう気持ちになったら、母との関係楽になって、特に何をしたわけでもないんですけれど、会った後の気持ちが全然別物になって、そこにつながって子供との関係も良くなって、母と2人でどっかに行くとかいうのもすっごく気が重くって嫌だったんですけど、自分から誘って買い物をしたりとか、昔みたいに喋れるっていう風な感覚があったんですよ、その時。子供を間に挟まなくてもコミュニケーションが取れるようになって、子供と3人で映画を見に行ったりとか、セッション終わってか2週間以内に いたので、なおちゃんが何かしたのかなと思って でもすごいですよね。お母さんのとこに、あ、こうしたいって思って頑張っていくけども、もやって帰ってくるっていうのを長年してたのが、個人セッションの後、むしろいい感じじゃんって、お母さんの姿も変わってきたりね。向かってみようかなみたいな すごいですよね。大変化ですよね。長年がたった1回の個人セッションで。それでその後、ご自身と娘さんの関係も3人で仲良くです映画行っね。たり、お母さんと私の関係が、なぜ私と娘の関係に つながってんの？みたなんいかにすごね。く なおちゃんの個人セッションは、皆さん成果が出ましたとか、改善しました関係があって、喜びの声くださるんだけど、どうして成果出ちゃうと思いますか？悩んでることの本質を見てくれる、元々の原因というか、全然違う話になるんですけれど、結局そこなんだなっていうのが後に分かった。もし、なおちゃんの個人セッションを受けてなかったら、今頃どうでしたかね？同じ繰り返しをしてだと思うし、一発逆転を狙ってたっていうか、コツコツこういう自分を認めていくとか、そういうことをしてなっていくんだなっていうのが分からなかった。一発逆転に頼らず、コツコツと自分の人生を掴んでいかれて、
日々幸せにありたい方向に向かわれてるなっていう風に感じますけど、本音が分かってきたっていうか、自分が本当は何を考えてるのかなとか、自分だけでやってると思考が逃げてくんですけれど、そこを捕まえてくれるっていうか、感覚があるかな。なおちゃんにしかない特徴って何だと思いますか？これが悩みなんですって言ったことに答えない。そうだよね、問題を解決はしませんよね、私はね。どうしてそうなのかっていうのを分からせてくれるっていうか、素晴らしい先生だなっていうその場の対処じゃなくて、どんな感情も否定しないで聞いてくれるので、ニュートラルな感じでずっと聞いてくれて安心して喋れる、うん、ありがとうございます。問題を解決しようとしているうちは問題は解決していかないんだろうなって、この問題が教えてくれることは何かなっていうことが捉えていかれたから、自然と問題が消えてったみたいな、無意識のことからスタートし、自然と物の見方捉え方が変わり、生まれてくる感情も変わり、気づいたら内側変われば外側も変わっちゃったみたいなね、うんうん、この個人セッションどんな人におすすめですか？教育相談とか全世界の人に全世界の人に自分だけじゃなくて、その周りの人も幸せにしたいっていう人をセッションされるって言ってたのを、私すごくいいなと思って、私も人を幸せにすることができるんだって思ってで申し込んだので、自分の気持ちが出せないとか一歩踏み出せないとか、そういう力が本当はあるんだよっていうのを知ってほしいなと思って、うん、あ、素敵ですね。みんなそれぞれ持っている力っていうのがありますもんね。最後に、これからなおちゃんの個人セッションや教育相談受ける方へメッセージをお願いできますか？私も今変わりつつある途中で、幸せな人が増えて、未来の子供のために力になってあげられる人がいっぱい増えたらいいなと思っているので、うん、一緒に頑張りましょう。ありがとうございます。自身がそうやって変わらなくていいんだよってところで結果変わっていくっていうかな、ご自身のありたい自分を歩まれてるからこそ、今のこのメッセージがとても心強いなって、きっとインタビュー聞いてくださる方は、私もできるんだって、今日はインタビュー答えていただいてありがとうございました。ありがとうございました。頑張り屋さんの方、心優しい方、心地よい人生を歩むために、あなたのお話聞かせていただけますか？親御さんや学校の先生向けの教育相談、一般の方向けの個人セッションをお仕事としてさせていただいております。まずは体験からしていただくことができます。お気軽にお問い合わせください。概要欄の方に連絡先、メールアドレスがあります。お待ちしております。ありがとうございます。